安納芋もホイルに包んだ方がいいですか？いや、なんでもいいですよ。そのままでいいんだ。あ、ここで焼くですか？あれですかね、じゃがバターみたいになるんですよね。安納芋。焼き芋風だったらあれですね、さつまいもと同じでホイルに包みましょうか。順調な気がしますよね。そうですか。
のまま信じてください。そうですね。水分は結構葉っぱからはそんなに買ってください。これがいいですね。これがいい。焚き火な感じですね。ねうん。炭とか炭じゃない。